シン・ゴジラには劇場公開版では一度も映像化されなかった未公開シーンがいくつかありますが、とある未公開シーンが話題となりました。その内容はあまりにも不気味で、あまりにも衝撃的でした。もしこのシーンがそのまま採用されていたら、シン・ゴジラという作品は怪獣映画ではなく本格的なボディホラー映画として語られていたかもしれません。実際このシーンは撮影まで行われたものの、最終的には劇場版から削除されました。当方がなぜそのシーンの削除を決断したのか、そしてそのシーンが描こうとしていた本当の恐怖とは何だったのでしょうか。今回はシン・ゴジラに存在した幻の未公開シーンとその裏に隠された設定について詳しく解説していきます。まずこの未公開シーンを理解するためには、シン・ゴジラという作品が何を描こうとしていたのかを知っておく必要があります。1954年公開の初代ゴジラ以降、歴代のゴジラはそれぞれ異なる特徴を持っています。核兵器への継承として描かれた初代ゴジラ、戦後作成され観客に強烈なインパクトを残した作品です。他の怪獣と共闘して悪役と対決する昭和ゴジラ、ゴジラが悪者を退治するヒーローとしての位置づけで描かれました。他の怪獣と戦い結果的に地球を守る存在として描かれた平成シリーズ、ゴジラの形態や出てきた怪獣など、今なお語り継がれるゴジラ作品です。戦争被害者の怨念が宿った姿として描かれた GMK、歴代ゴジラの中でも最も狂気じみたゴジラとして描かれています。アメリカハリウッドでも作成されていますが、今回は割愛します。そしてシン・ゴジラではそれまでとは全く異なるコンセプトが採用されました。それが進化です。シン・ゴジラはこれまでの歴代ゴジラシリーズとは異なり、最初から完成された怪獣ではありません。劇中では海中を移動する初期形態から始まり、陸へ上がる両生類のような第2形態、二足歩行を獲得した第3形態、そして私たちがよく知る第4形態へと短期間で驚異的な進化を遂げていきます。呼吸形態についてもエラ呼吸から肺呼吸へと適応進化しています。しかしこの進化は単なる見た目の変化ではありません。攻撃されるたびにその攻撃へ適応する能力を獲得していくのです。例えば自衛隊によるミサイルや砲撃などの攻撃を受ければ体表を強化し、熱エネルギーが限界に達すると口から放射熱線を放ちます。さらに戦闘機など上空から攻撃を受ければ背びれや尻尾からも熱線を放射するという歴代でも前例のない能力まで獲得しました。つまりシン・ゴジラは生き残るために適応進化し続ける生命体として描かれているのです。そしてこの設定こそが未公開シーンへとつながっていきます。劇場版シン・ゴジラのラストシーン、凍結作戦によって活動を停止したシン・ゴジラ、その尻尾の先には人間のような小さな生命体が無数に現れようとしていました。このラストシーンは公開当時から大きな話題になりました。あれは何だったのか、人類へ進化しようとしていたのか、新しいゴジラだったのか、現在でも様々な考察がありますが、公式から明確な答えは示されていません。しかしこのラストよりもさらに前の段階でもっと恐ろしい進化が描かれる予定だったことはあまり知られていません。ここからが未公開シーンです。グロテスクなシーンが流れますので苦手な方は中断してください。時間はゴジラが東京を焼き尽くした翌日の夜、放射線防護服を着た調査隊が瓦礫の中を慎重に調査しています。静まり返った街、崩壊したビル、懐中電灯だけが暗闇を照らしています。すると突然何かが高い場所から落ちてきます。隊員たちは驚き、その落下物へ近づきます。そこにあったのは血と肉でできたゼラチン状の塊でした。しかしそれだけではありません。その肉塊には人間とも魚ともつかない異様な目が生えています。さらに皮膚を突き破るように鋭い歯が並び、生き物のように存在していたのです。隊員たちは恐る恐る上を見上げます。すると崩壊したビル一面に同じ肉塊が無数に張り付いていました。まるで巨大な菌類が建物全体を侵食しているような光景。しかもそれらは全て生きている。このシーンは撮影まで行われていましたが、最終的に映画本編では使用されませんでした。ではこの肉塊は何だったのでしょうか。答えはゴジラ自身の肉片です。劇中自衛隊やアメリカ軍による攻撃でシン・ゴジラの体から大量の肉片が飛び散っていたことを覚えているでしょうか。普通の生物ならその肉片は死んでしまいます。しかしシン・ゴジラは違いました。その細胞一つ一つが生き続けていたのです。さらにその細胞は自ら増殖し、新しい生命へと進化しようとしていました。この発想の元になっているのが生物学でいう細胞分裂、つまりミトーシスです。通常細胞分裂は傷を治したり体を成長させたりするために行われます。しかしシン・ゴジラではこの細胞分裂そのものが暴走しています。飛び散った肉片がそれぞれ独立した生命体となり、
やがて新しいゴジラへ進化していく。つまり一体のゴジラを倒そうとして行った攻撃が結果的にゴジラを増やしてしまう可能性があったのです。もしそのシーンが採用されていたらどうなっていたのでしょう。ここで考えてみましょう。劇中ゴジラには数えきれないほどの爆弾やミサイルが撃ち込まれました。その度に肉片が飛び散っていると考えられます。もしその肉片全てが生きていたとしたら、東京中のビルや道路、建物の至るところに増殖するゴジラ細胞が存在していたことになります。そしてそれらは時間とともに成長し、新たなゴジラへ変化していく。一体倒しても意味がない、むしろ攻撃するほど増殖してしまう、まさに終わりのない絶望的な悪夢です。コンセプトアートではこの肉塊がさらに成長し、巨大なゴジラの頭部へ変化していく姿まで描かれていました。もし映画でそこまで描かれていたなら、人類に勝ち目はほとんどなかったでしょう。ではなぜここまで作り込まれていたシーンが削除されたのでしょうか。理由はいくつか考えられています。一つ目はあまりにもグロテスクだったことです。血まみれの肉塊に目や歯が生える描写は一般の観客には刺激が強すぎると判断された可能性があります。二つ目はゴジラらしくないという判断です。東宝は長年にわたりゴジラシリーズを制作してきました。その中でこの肉塊による自己増殖という設定は従来のゴジラ像から大きく離れてしまうと考えられたのかもしれません。そして3つ目、それはラストシーンの衝撃を守るためです。劇場版では最後に尻尾から人型生命体が現れようとする場面が最大の謎として残されています。しかしその前に肉片が増殖する描写を見せてしまえば、シン・ゴジラは分裂して増殖する生物として描かれているんだという方向へ観客の意識が向いてしまいます。そうなるとラストシーンの持つ不気味さや余韻が薄れてしまう可能性がありました。シン・ゴジラとしての映画全体のバランスを考えた結果、この未公開シーンは封印されたのではないかと考えられています。このような視点で考えると、この未公開シーンは単なる没シーンではありません。シン・ゴジラという作品が最後まで模索していた進化する生命体というコンセプトを最も極端な形で表現したアイデアだったと言えるでしょう。もし採用されていたら、シン・ゴジラはさらに恐ろしく、さらに救いのない絶望的な物語になっていたかもしれません。一方で公開された現在の劇場版だからこそ、尻尾のラストシーンは視聴したゴジラファンにとって多くの考察や異論を生み、今なお語り継がれる名場面になっています。皆さんはこの未公開シーンも映画で見てみたかったでしょうか。それとも劇場版のままの終わり方が最も完成度が高いと思いますか。個人的には肉片から生み出された無数のシン・ゴジラを見てみたい気もします。ぜひコメント欄で皆さんの考察も聞かせてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。面白いと思っていただけた方は高評価並びにチャンネル登録をお願いいたします。ハイプもしていただけたらすごく嬉しいです。ゴジラ関連の考察動画やバーサス動画も多数ありますので、よければ覗いてみてください。